手に巻いてくれてた。消えた。テイク2。
テイク3。火も安定してきたので料理をしたいと思います。今日は何のしにある餃子の店長さんからお題をいただきまして、この食材を使って料理をしてくださいということで、一応料理の牛、豚、合いびき肉とパン粉と玉ねぎと卵、牛乳、ケチャップ、オイスターソースで作ってくださいと。普段料理をしないので、私がどんな料理をするのかね。で結構バカにしてんなーと思ってるけど、私牛豚合いびき肉、ハンバーグ以外の使い方をまず知らないんで、多分ハンバーグかなって。パン粉もなんかハンバーグの中に入れることあるもんね。ただ牛乳がわかんない。牛乳必要？じゃあちょっと作っていきたいと思います。